アリだ。車の中にアリだ。美味しいものがいっぱいあるのかな。どうも、おまわりさんのところのトゥルです。つやざきですね。福岡県福津市っていうところをですね、中心にですね、私が楽しく遊んでいる YouTube でございます。よかったらチャンネル登録してってください。早速皆さんにちょっと質問です。皆さん、自分のことは好きですか？皆さんどうですか？ああ、そりゃよかった、そりゃよかったよ。実はですね、このトゥール君、こうやってね、YouTube してね、楽しくやってね、みんなにね、元気いっぱいのところを見せていますけどね、とてつもなく自己肯定感が低いです。はぁ、あ、いやと。いやいや、お前 YouTube やって楽しそうに元気にテンション上げ上げの陽キャみたいな感じでやっとるやんって。私とか僕の方が自己肯定感低いよとか、そう思うあなたもおられるかもしれないですけどね。僕の周りにおる方、わかりますよね。僕、暗いっすよね。ね、暗い人がたまにテンションがバーンってなんかもう決まったみたいにテンションが上がってフィアーってね、そういうなんかバランス崩れた人間なんですよ。そのバランス崩れたその明るい部分のところを YouTube やってるっていう。自分のこと好きか嫌いかって別に嫌いではないけど、自分がこの世界に役に立ってるかって思ったら全く役に立ってないと思ってます。自分なんかこっからパーンって消えたって別にこの世界何も変わらないし、本当に思ってます。心からマジで思ってます。そういう悲しい人間なんです、僕は。はい、そんな暗いこと言うとですね、周りの人が言ってくるんですよ。こういうことで君は役に立ってると思うよって、すっごい周りの人たちみんな優しいから言ってくれるんだけど、他者から賛辞もらうことはめちゃくちゃ嬉しいんです。めちゃくちゃ嬉しいんですけど、それを 100% で受け入れないっていうね。はいはいって思う半自分を必ず残すっていう、これ自己肯定感低い人あるあると思うんですけど、ね、そんな風にね思っちゃうね、心のダーククズ人間がここにいるんですよ。他の人から褒められることでね上がらないっていうね、そういう人間なんですよ。やっぱ僕はここをね、やっぱりどうにか上げていきたいと。自己肯定感を高めていきたい。でね、やっぱり自己肯定感高いと、いろんなパフォーマンスもやっぱ上がるらしい。すべての能力多分底上げされると僕はね、思ってます。肯定感高そうに見えて高くないっていうのももったいない。今回ね、自己肯定感つやつやつやき登録上げていこうキャンペーンをしていきたいと思います。んで、登録、勉強しました。こういう本読んだりして。勉強しましたよ。そしたらですね、まあ、これは絶対とは言えないですけど、やっぱ人間関係っていうのがこう、幸せとか自己肯定感にすごく関係してて、その中で、まあ一番これがポイントだっていうのは、他者貢献らしいです。まあ、簡単に言うと、他の人にいいことするいいことしてあげる、そして他の人にいいことしてあげてる俺すごくいい人じゃねっていうのが自己肯定感を上げる一番のポイントらしいです。これ面白いですよね。大悟みたいになって、これ面白いですよ。ポイントが他の人から褒められるためにするんじゃないです。いいことをしてあげて、うわ自分いいことしてるって自分だけが思えばそれで効果があるらしいです。っていうか、それが効果らしいです。俺マジいいやつくねってちょっとナルシストっぽくなること、これがポイントらしいです。あら不思議、なんてこったい。これならできそうじゃない、誰にも言われなくてもいいわけよ。というわけで、今日のつやつやつやだけはいいことしよう。とにかくですね、今から他の人の役に立つと思うことをね、どんどん無理やり勝手にやっていきたいと思います。こんな最高な企画はないよ。偽善と言われても構いません。周りが何て言うと構いません。自分がいいことしたなって思えばそれでいいんですよ。全ては自分のためです。いいとも言ってくれ、いくらでも偽善って言ってくれ。自分のためだけの動画です。どうだ、 YouTube はこういう使い方もできるんだぞ。というわけで、早速いいことやっていこう。なんて素敵。さあ、いいことするぞ。誰かのね、役に立とう。誰かの、まずは。あ、こんにちは。こんにちは。なんか困った。昨日の招待状。あ、見ました。あ、そうだ。なんか困ってることありませんか？困ってることある？誰かの役に立ちたいんです。マジで？今、役に立てまることがあれば。今ね、アスナロで。設営してるの。アスナロで設営。はい。それを水だって思う。いいですよ。アスナロって何？よっしゃ、これ、役に立ちます？めっちゃよし、行こう。すごい嬉しい。いい滑り出しや。あ、これ、ここで、覗き穴アートの設置ね。うん。はいはいはい。ここは今年は、プロフィールボードが貼られます。入れるんだ、じゃあ。おー、すごい。今ほのかちゃんと二人でやってるんだけど、ほのかちゃんがね、これを置きながらぶら下げたい。ぶら下げたい。あ、いいそうですね。で、はい、糸とかを準備しました。なるほど。じゃあいつでもぶら下げれるように紐つけとく。そうなるほど。そう、で私が完璧よ。よし、やります。イエーイ、役に立ちます。これそういうアートじゃないんですよね。これ元からやん。元からなんや。すげえアートみたいになってる。引っ張ったら壁ごと落ちてきそうだったんで、途中でやばと思ってやめた。ここにこう頭があったんや、うん、ここに顔があったんや、お前、うん、怖くない？それ考えたら。待って、だいたい全部この辺の高さ全部そうこの辺に顔あったんやつな。よし、やります。イエーイ、嬉しい。あ、自分のから試してますね。
糸は白ですか？グレー、白、白がいい。白は可視化できますし、グレーとか黒だと浮いてるように見えるかもしれない。じゃあ、グレーにしてみる。あ、はい、グレー、はい、口の方の糸を引っ張るとこうやって糸が通ると。もしかしてめっちゃ基本的なとこやってる？針に糸を通すのを一生懸命、一応教えてたな一応ね、よかった、一応ね。これ、うん、バッチリ。あ、やった、いったいった、嬉しい。魅力でしたが、とんでもないです。役に立ったな、ちょっとだけ役に立ったな。ハイライトオブザデイです。ハイライトオブザデイになったな。ありがとう。頑張ってください。お見送りします。ありがとうございました。ありがとう。よっしゃ、役に立ったな。俺めっちゃ役に立ってるな。次はちょっと絶対に何か困ってる仕事があるとも愛の家に行ってくるわ。こんにちは。何か困ってることありませんか？困ってること、僕今何でも人の役に立ちたいんです。ね、あれ運ぼうか、テーブル。これを移動させるんですね、うん、明日からのあれのためにコースを作る。明日無理やね。ちょっと、あ、ちょっと待って、こっちで、ね、なんか、そう、できるんだね、それで。少しずつ下ろして。ゆっくり回す、頭を使います。あ、かわいそう、一人でそこで行けよ。やった、楽になった。ありがとう、確かに。まだ行けますよ、そしたら行くの。ついでに、ついでに。やった。そして椅子を20運んだら明日の準備終わり。うん、あ、よかったね、余った。あ、すごっ、すごっ、すごい、これで終わり。はい、丸椅子は？丸椅子もないみたい。あ、ないですか？はい、ないです。まだ時間あるか。もうあと糸、これだけできれば。なんか力仕事以外もしますよ。お、あ、いいわ、ガルド、お願いしていいですか？はい、草引きお願いします。しゃあ、今日はよかったね、仕事が。人の役に立ってるぜ。でも何が抜いていいやつで、これ藍とかでしょ？藍は誰やろ。ねえ、こっちは落とし穴とかない？この辺の草。はい、しゃあ、裏の こっちいい？この辺ね、わかりました。だってトゲないよ。かゆい、全身かゆい、もうすっきりと。どうかな、多少はすっきりしたんじゃないか。全然ちょっと違いわかんないけど、こんな感じ、どんな感じになってる？かゆい、かゆい、あーすごい、真っ赤になってる。あーすごい、ここ刺されとるやん、このここもすごい、よく耳の下見て。いただきます。はい、ありがとうございます。ごめんね、なんかなんもないね。なんもない、今日お腹なんか入っとる。役に立ちたいまして、私の LINE を消したい。お腹意外もたい。インスタのやり方それぞれやった、みんな。そうそうそう、うん、質問が多いね。そうそうそうありがとうございます。いいね、これ助け。ありがとうございます。はい、いえ、役に立てたら、役に立ったな、役に立ったわ。役に立ったらこんないいこともある。もうちょっとなんか、もうちょっと他者貢献しよう。いいね、気分がいい。はい、じゃあまあね、いいことの代名詞といえばやっぱこれですよね。ゴミ拾いでございます。
最後ちょっとね、もうゴミをね拾えるだけ拾っていこうかなと思います。明日艶崎宣言でゴミ拾いイベントがあるらしいんですけど、そこでゴミ拾ってしまうと他者貢献どころか人の迷惑になるんで、砂浜のゴミを拾っていきます。レッツゴー、役に立つぜ。燃やせそうなやつを中心に拾っていくぞ。プラが多いけな、ちょっとしたプラなら燃やせろ。意外とその木とかも邪魔なんだよな。釣りと絡まってる枝とか丸ごと入れとく。うわぁ、あんまゴミねえな。どうなってんだこの海岸は。全然ゴミがねえじゃねえかよ。他者貢献できねえじゃねえかよ。なんだこれ、使えねえ海岸だ。こういうのですよ、こういうの、こういうのよ。にしてもないな、俺の優しさどこに向けたらいいんだ。こんな素敵な海岸、優しさを向ける余地がない。やばい、自分が貢献できてると思わないといけないから。あー貢献できてるな、貢献できてる、貢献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 。マジでゴミほぼね、いいことや。ちょっとこれは海の消化不良だな。海の他者貢献消化不良や。まあまあこんなもんかな。あーいいことした、役に立ったわ。地球の役に立つことができたわ今日の俺。まぶし、はい、というわけで皆さんいかがだったでしょうかでございましょうか。私トール、自己肯定感をアップさせるために他者貢献に臨んでみました。いやどうだったかな。意外とやっぱ人は貢献してもらいたいと思ってるんだなっていうことが分かりました。自分の肯定感を上げるチャンスは周りにこんなに広がってたんですね。あー俺役立ったわ。まあ周りの人がどう思ったか知らんけど、とりあえず俺ちょっとなんか今日いいことしたな。まあ、こうやってね、はい、ちょっとずつ自分の自己肯定感を底上げしつつね、仕事のパワーとか、まあ、YouTube のパワーとかもね、ちょっとずつ底上げされていくと思いますんでね、皆さんもね、もし自分に自信がないなっていう人がおられましたらね、とりあえず自分のために他の人のに貢献してみてください。というわけで、自分も愛して、地球も愛して、すべてを愛して、バイバイ、バババババイ。よし、とりあえずもう帰って、我が愛しのお嬢のためにご飯を作る。これも役に立ってると思うかも。美味しいのを作らなきゃ役に立ったと思えない。他者貢献だ。久々にカレーでもするか。カレー貢献や。カレー貢献しよう。